守りたいものがあるこの世界にだから蝶々たちは羽を広げたバタフライ嵐の中でも信じて飛び続けた。親が自分を本当に愛してくれた、大切にしてくれた、それは変わらないし、だからこそそこに対して抱く自分自身が親を愛したいと思う心とか感謝する心、尊敬する心を大切にしながらこれからも共に過ごしていきたいと、そのように思います。どうしてこんなにも一人の人を愛することができるんだろうか、一人の人を思うことができるんだろうかと不思議に思い、母に尋ねました。母の答えは、お父さんは神様が選んでくれた大切な人だからだという答えでした。私は家庭連合の祝福結婚はなんて素晴らしいんだと心から思いました。帰ったことを話すことを許していただけるんだったら、いいこともたくさんあったんです。次世代が本当に躍動し始めた。ほとんど信徒たちは離れなかった。国のため、世界のために勇気を持って立ち上がりました。彼らのような若者を見たことがありますか？彼らこそ日本の宝です。私は彼らを守るためなら命も惜しくありません。私は彼らが作る新しい世界を見てみたい。自分が生かされてることの意味というか、自分の意思で生まれてきたわけじゃないじゃないですか。神様の御心の中で生が与えられた、しかも今の時代圏に生かされた存在としての生き方、この選択を生涯楽しんでほしい。全く新しい時代が芽吹き始めているということも、ぜひ希望に持っていただいて見ていただきたいと思います。その信仰に誇りを持っているから、私も声を上げたい。そうやって始まったのがこのナビの活動でありました。家庭連合の教えによって救われ幸せになったんだと。だからこそ最も愛する子供に一番大事なこの信仰を紡いでいきたい、残していきたいとする親の心情があったことに気づきました。全てのことは乗り越えることができるという確信をすでに持っておりますので、天の前にそのような新日本、これからはどのようなことがあっても心配する必要のない新日本の熱い魂を私たちが継続して心を熱しながらあなたの前に一つとなって進んでいきたいと思います。박수 부탁드리겠습니다. 좋습니다. 4차 때는 400, 원래는 56명이라고 원래 예상이 돼 있었습니다. 그래서 1자가 321명이기 때문에 3, 2, 1이지 않습니까? 그래서 이번에는 4, 5, 6으로 단계가 찬송기를 넘어서 이제 완성기에 갈 수 있다고 처음에는 생각했었습니다. 근데 실제로 오시는 분은 462명이었습니다. 넘어가 버렸습니다. 그래서 제가 되니까 1943수가 되는 겁니다. 바로 어머님이 태어나신 1943년의 내용이 바로 지금까지 1차, 2차, 3차 어머니의 나라 사명을 다해서 홀리마다와 완전히 하나 될 수 있는 숫자다. 감동을 받았습니다. 아주 이기성 원장님께서는 항상 하십니다. 하늘의 부모님은 수리성을 가지고 숫자를 통해서도 역사하신다. 맞습니다. 항상 감동을 받고 있습니다. 2025년을 이번 팀에서는 스튜마르스론의 전체 16만 3,002명이 참석했고 대역사에는 27만 1,419명이 참석해서
모든 수를 합쳐서 43만 4,420인에는 1,790명이 참석하고 한봉 그 한 해 한 차스당 224명의 평균 41수론생이 참석하게 되는 대승리를 거뒀습니다. 그뿐만 아니라 일본에서는 스네 간사님께서 많은 고생을 하시면서 전체 63만 2,260명이 전보 역사 전보 수련에 참석하게 됩니다.初めは小さな勇気だった。今はこうして群れをなして足が増えて声が枯れても仲間と飛び続けた。偽りばかり風は強く雨に打たれ羽は濡れてでも僕たちは諦めない託された想いを乗せてまた深い世界の果てまで届けこの想いを誰かの光に変えて自由に羽ばたけ今行こう夜明けを告げた先のように眠ってた頬に雨をさらす過去の怒りと迷いを越えて情緒は飛び続けた。本当の声は先消された。欲望の渦まみれた時代でも僕たちは忘れはしない力夢を乗せてまた空を突き抜けて届けこの祈りを守りたいものでここにあれたら昨日の風を受けて初めて見た父と母の涙願いを背に行こうこの空の上の世界の果てまで届けこの想いを誰かの光に変えて自由に羽ばたけまた輝けば自由の空に向かって小さな勇気が明日を変えるみんなの夢を乗せて박수 부탁드리겠습니다. 님. 그리고 세계본부 안도 간사高校生の時に摂食障害になり体重が激減して160センチ32、3キロで20年以上生きてきました。それを母はどうにかして救いたいと思って一生懸命精精を尽くしていました。兄や姉もお金を協力してくれて家族みんなで 8×430 台の先祖解怨をしてくれたりみんなで私を助けてくれたんですがなかなか良くならずこのまま治らないんじゃないかって思っていました。
そんなに長くない人生なんだなって、私はもう治ることを諦めて生きていました。しかし母は絶対に諦めず、みゆきがそんなことになるはずはない、これは本当のみゆきじゃないと、私が治ることをずっと信じ続けて、奉献書を書いたり、神様に祈り続けてくれました。そしてある日、母が中心霊の特別会音を13回やったらどうかという話を聞いてきて、私もこれにかけようと思い、母と協力して1ヶ月に1体ずつ13ヶ月かけて中心連の会音をしていきました。そして13ヶ月経つ頃には、あれだけ止まらなかった過食嘔吐がピタッと止まり、それから体重も10キロ増えました。それまでは固形物が食べられなかったんですが、食事だけで生活できるようになり、40週に参加することができました。そして今回40週で参加した同じ班には、私と母と同じような親子と同じ班になりました。その親子を見ているうちに、ああ、これは私と母の数年前までの姿だなということに気づきました。いつもそばにいて見守っている母親の姿を見て、母がどんな思いで私を27年間そばで見続けていたのか分かるようになりました。そしてお母さんたちに話を聞くと、共通して子供が良くなるまで絶対諦めないよ、良くなることを諦められるわけがない、そう言っていました。どうして母親はそんなに一生懸命になれるんだろう、そんなに強くなれるんだろうって思いました。子供をどうしても治したい、治るまで諦めない、そういう思いが母親にはあるっていうことにその時気づきました。私が良くなったのも母が諦めなかったからで、母がいなかったら私は諦めて今頃治っていなかったと思います。この子供を思う母の気持ちが、誠のお母様の子女をどうにかして助けたい、どんなに離れていってもまた戻ってくることを願って、何度でも何度でも助けよう、救いの手を差し伸べようとする、その心情と同じだなと思いました。それが一番自分にとってはやってて楽しいっていうか嬉しいっていう感情が湧く感じで、なかなかいつも祈れない日々がめちゃくちゃ続いてて、そういう祈ろうとしても言葉が出ないとか、そういうことが多かったんですけど、で賛美隊で歌う時はもうすでに歌詞が決まってるので、その歌詞を思い浮かべながら歌うとやっぱり気持ちが入るし、本当はこういう賛美してる時の今の気持ちで祈祷したいんだなって思いながら、そういう気持ちで賛美をしたり、届けっていう思いで歌ってます。で中でも一番好きな曲、賛美隊の中でも好きな曲が天使の翼で、その中でも一番好きな歌詞があなたのもとへ羽ばたき行こうっていう歌詞で、なかなか自分は祈ってても天の父母様に通じないとか、誠の父母様に通じないっていうところがあって、そういう時にその歌詞を歌う時にやっぱり今は何もないし、これまでも辛いことも多かったし、今も辛いけれど、そういう中でもやっぱり自分は天の父母様を離したくないなっていうか、天の父母様のもとへ、帰っていきたいっていう思いがそこで込み上げてくる、その歌詞がとても印象的で好きでした。過去の自分と照らし合わせて歌うのもそうですけど、自分の地元の中高生の兄弟姉妹を思い浮かべたり、今は会えなくなってしまった2世の兄弟姉妹のことを思いながら、本当に頑張っている兄弟姉妹が早く天の父母様の愛をいっぱい感じられるように、そう思いながら一緒に羽ばたいていきたいなっていう思いを抱きながら、希望を感じながら歌ってます。 박수 부탁드리겠습니다. 와의 대화를 했다는 겁니다. 로 하겠습니다. 一体となって参加したいっていうの思いがありましたけど、主人が13年前に聖話しているので、今回は主人と共にこの40週に参加するために、写真も持ってきたんですけれども、主人と全ての講義も薬事も、そして徹夜祈祷も全部一緒に参加させていただきました。本当に恩恵でした。主人とこのチョンピョンでどのように会話をしようかなと本当に思いました。なぜならこのチョンピョンが霊界に一番近い場所だって知ってるからです。私は主人が聖話した後もすぐチョンピョンに来て、そして主人を送りましたし、ここが主人との思い出の場所でもあります。
まず愛の木のところで私の前に祈っている方の肩にですねガイトンボが止まってたんですけれども、私の方を見て目をくるくるしてるんですね。トンボだと思ったんですけど、もしかして主人が僕ここにいるよって言ってくれたのかなと思って、文吉さんって聞いてみたんです。そしたらパタパタってして飛んでったので、絶対主人だと思ってすっごく嬉しくなったんですね。その後聖地に登る時もいろんな虫が私に寄ってきます。そして一番驚いたのは天使園で祈祷している時に私のカバンの中からすごく私の苦手な虫が出てきたんですね。それであれ何これと思ってちょっと声を上げてキャッて言ってしまったんですけど、もしかしたら私を驚かせようと思って主人がちょっと私の苦手な虫に変装して出てきたのかなと思って、ごめんなさい、一緒に来たのに一緒に祈祷しましょうって言って虫と一緒に祈祷しました主人ともう本当に食事をする時も、薬事をする時も一緒に、おりました。 하늘 부모님의 그물을 지상에서 이뤄드리는 것이 내 평생에 가평에 와서 도와주시기를 간구합니다. 다 가평에 와보십시오. 내가 무엇을 하였는지라고 말씀하셨습니다. 근데 저는 이 말씀을 그 주민분들에게 전달을 하려고 찾아갔습니다. 저는 하루도 빠짐없이 지금도 변함없이 누가 알아주지 못해도 갈 길을 가시고 하늘이 그랬듯이 부모님 그랬듯이 나도 그래 보면 때는 채워질 거야. 6천년을 걷더니 넘네 하늘의 천성이 터질 때가 왔어. 자 가볼까. 팡팡 터져라. 부모님께서 이루고자 하시는 꿈조각들이 한 곳에 모여 땅에 그려진 우리 그림은 하늘에 영원히 새겨지네. 박수 감사합니다. 박수 부탁드리겠습니다. 마지막에 한 우리 부인께서 나오셨지 않습니까? 저는 처음으로 찬양의 역사에 있어서 견제심을 느꼈습니다. 찬양의 신이라고 부리는 제가 그 어머님한테는 질 수도 있겠구나. 얼마나 신나게 찬양 역사에 임하시는지 땀을 흘리면서 그리고 춤을 추시더라고요. 그리고 많은 분들이 그때 은호 닦아놀이 훈련부장이 30분 동안 혼자 계속 찬양 메인을 하시는데 쓰러질까봐 고통 조마조마하면서 언제 나갈까라고 좀 생각했다고 하는 겁니다. 그 정도의 우리 신조매 그리고 2세들을 사랑하고 그리고 통일교가 희망을 느끼는 그 이유 중에 하나가 젊은 사람들이 얼마나 신나고 힘이 있는지 모르겠다 하시더라고요. 맞습니다. 저희는 일본에서는 3년 반 시련과 고통이 있었죠. 그러나 다나카 협회장님 하신 것처럼 2세 3세가 일어났습니다. 지금 우리 한국도 그렇지 않습니까? 어렵고 힘든 가운데 가장 큰 재상이, 큰 보람이, 큰 보석이 나타나기 시작하고 있습니다. 연성 아카데미를 보십시오. 연성 수련생들을 보십시오. 41일 수련생들 보십시오. 젊은 2세 3세들이 일어나고 있습니다. 아주 천평에만 보내주신다면 저희가 책임지고 그리고 아버님께서 연계해서
다 책임지시고 교육하실 겁니다. 이번에 삼명교회에서도 280명 참석하는데요, 41일 스런센 손문대 일본 유학생들이 많이 도와주셨습니다. 그런 하나된 모습으로 용계가 움직이지 않았을까라고 생각합니다. 마지막에 강거로 하고 마무리 짓도록 하겠습니다. 이번 1월 달에 3일에서는 내일 마무리하게 됩니다. 내일 두세 의원가는 462명 다 나와서 두세 의원가를 하겠습니다. 신일본을 위해서뿐만 아니라 이 어려운 시기, 이 나라를 위해서 무엇보다 홀리마다한 장어머님을 위해서 전체가 하나 돼가지고 1943년 대표하는 462명이라 생각하면서 내일 이 무대에서 하겠습니다.